はい、今回もドラクエウォークやっていこうと思います。強敵ゴールデンタイタスレベル30、こちらをですね、ゴッドハンド4人で攻略していこうと思います。ということでですね、まあまず行けるところまでフル攻略、フルオートで、はい、やっていこうと思っております。はい、ウォークモードでですね、こちらの方、戦闘の方入っております。でですね、助っ人さんはですね、はい、ミリオンダガーをお持ちのレンジャーの方にお願いをしました。ゴッドハンド4人で、まあレベル26ですね。で、3人がですね、奇跡の剣でですね、1人が、はい、冥王の大釜ですね。はい、ということで、まあ3人がね、この奇跡の剣がありますので、まあ回復しながら攻撃をするという形になります。まあレベル29まではね、だいたいこの形で攻略できましたが、まあ、レベル30になるとどうなのか。ね、ちょっと厳しいかもしれないですね。まあただね、ゴッドハンドがバトルマスターと、まあパラディンのね、まあいいとこ取りみたいなところもあってですね。まあ結構パラディンガードもね、さっきみたいに出てくれるんですよね。はい。ちょっとまあ二人ほどですね。はい、影縛りじゃないや、休みがね、付与されてしまって。少しどうなのかなと思ったけど、まあ大丈夫そうですね。とりあえず、序盤はまあこんな感じでうまくいくんですけれど、まあ捨て身がね、入った後がですね、まあ課題かなと思います。どこまでフルオートでいけるのか、ちょっとチャレンジですね。うん、結構ガードしてくれますね。まあ神獣でですね、ガード率であったり、見返し率をですね、持っております。うん、今のところうまくいってますね。ダメージがね、ちょっと乗りにくいっていうのかな。まあ、いろんなね、攻略見てると、竜神王の剣を持たせて攻略してる人が多くてですね。まあ、それだと1万ぐらいね、普通にダメージ出てるんですけど、はい。まあ、その奇跡の剣がね、イオ属性の攻撃ということで、なんかあんまりダメージがね、乗らないんですよね。イオ耐性をね、多分、こいつ持ってたと思うので、まあ、ダメージがいまいちですね。まあ、ギラは弱点に入ってるので、このね、冥王の大釜は、それなりにダメージが乗ります。はい。はい。まあ、このね、怪しい光とか、この後はデバフがね、入らなくなるんですよね。で、まあ、捨て身が入ってから、はい。結構、課題になるのかなと思います。まあ、ここに来てね、レンジャーの、スケットのレンジャーさんが、はい、逃げていきました。逃げていったというかね、まあ、役目を終えていきました。ちょっと影縛りがね、入らなかったのかな。ちょっと入ったのかと、ちょっとよくわかんないですけど。はい。こっからね、相手の攻撃がめっちゃ強くなりますからね。ミスってよかったですね。お。やっぱ強いですね、はい。もうガードがね、入って、ガード結構頻繁に入って、助かってますね。食らったらね、多分、落とされるやつ出てくるので、さて、どこまで耐えられるのか、ってところですね。はい。まあ、とりあえず、フルオートで、まあ、いけるところまで行こうかなと思ったんですけど、意外とあっさり行けましたね。まあ、ちょっとね、ガードが結構入って、運もあったのかなという気はします。はい。まあ、でも、とにかく、行けましたね。はい。結構いけると思わなかったんですけどね。まあ、いけました。はい。よかった、よかった。はい。どうでしょうか。はい。黄金巨人、こちらの、称号をいただくことができました。はい。ということで。じゃあ、ちょっとね、パーティー紹介の方をしていきましょう。ゴッドハンドレベル26のパーティーが4人になります。はい。で、まあ、一人一人見ていきましょう。まあ、前の3人が奇跡の剣を持たせております。こいつは攻撃力968ですね。で、こいつは攻撃力が959。こいつが攻撃力が、946。こいつが攻撃力が1044。冥王の大釜も持たせております。はい。で、装備なんですけれど、はい、奇跡の剣ですね。まあ、あと、まあ、会心率アップであったり、イオ属性の攻撃力アップの装備を持たせております。はい。で、こいつも奇跡の剣ですね。はい。で、こいつも奇跡の剣。で、
まあ最後のね、4人目のゴッドハンドが冥王の大釜を持たせております。はい。でですね、心なんですけれど、はい。デザートゴースト、グリザード、トロルキング、鬼コンボという構成に、しております。まあグリザードはね、耐久力がまあ強いと。あとは斬撃ダメージもあるということですね。あと鬼コンボとトロルキングとデザートゴーストがですね、まあ会心率を盛るためにつけております。で、これがですね、悪魔特攻の A 真珠なんですけど、はい、ガード率プラス 2% のがあります。はい。まあ、結構ね、ガード入りましたね。こいつもデザートゴースト、グリザード、トロルキング、鬼コンボという構成で、まあ、悪魔の A 真珠ですね。こいつは会心率を持っているのかな？はい、持っておりますね。はい、3人目ですね。デザートゴースト、グリザード、トロルキング、鬼コンボ。そしてこいつは S 真珠と A 真珠。いずれも悪魔特攻なんですけど、S の方が身の守りプラス40で、こっちの A の方が会心率ですね。はい。で、最後ですね、4人目なんですけど、冥王の大釜を持たせている、はい、ゴッドハンドになります。デザートゴースト。こいつはね、冥王ネルゲルを、まあ、持たせております。こいつだとね、ギラ属性の斬撃対義ダメージ、プラス 10% も、まあ、漏れますので、ということですね。あとはトロルキング、鬼コンボという構成で、ギラの S 真珠ですね。こっちガード率プラス 3%。で、悪魔の S 真珠。こっちは力プラス20。という形になります。ということで、まあ、勝てると思わなかったんですけど、意外とね、ウォークモードの、フルオート攻略とすることが、まあ、できました。まあね、結構ガードが入りまくって、運があったのかなという気はしますが、まあ、これはこれでね、まあ、一つの、まあ、攻略になるのかなという感じはします。というわけで、まあね、ちょっと参考になるのかどうかわかりませんが、はい、意外と、この、強敵ゴールデンタイタスレベル30フルオートであっさりと攻略することができました。はい、そんな感じで今回終わろうと思います。ではまた、おつ。